ノーピーク焚き火台イエローを使っております。これで今日は BBQ をしていきます。これ大鍋とかも使えてすごい火力出るんですよね。おすすめです。この台になりますね。網とそのうちカレーとかも作りたいですね。実際これで焚き火台で BBQ やってるってあまりないと思うんで普通にやれるっていうところを見せるためにやっていきます。